頼んだ。はい、じゃあやっていきたいと思いますね。まあね、こう放送のね合間にね、マサトに電話をかけたけどね、こうマサトさんはねゲームが忙しいというね理由でもしかしたら放送を見てないかもしれない。ね、つまりマサトはねそういうひどいやつなんだよね。うん、マサトは我々よりもドラクエを取ったんだよね。うん、いや本当にマサトはひどいやつだな。ドラクエなのか。ドラクエって言ってたもんあいつ。しかもドラクエ5だよ、10とかじゃなくて。今 5？ あ、そうなの。そう、まあ5は面白いけどさ、本当にあいつは何考えてんだろうなと僕は思う。本当にひどい人間だなと思います。はい、じゃあ行きますね。はい。うん、あーリメイク出たからね。え、リメイク出たって言ってもそんな前の話じゃないの。最近出たの。え、最近出たの。ヒゲちゃんどうなの。PS だよね。ドラクエ好きのヒゲちゃん最近出たっけ。うん、わかんねえけど、もうとりあえずもう 3DS だったらまた買うけど。え、マジです。リメイク好きね。まあいいわ、始めようか。もうずっとこの待機の状態で待たされてるのも辛いだろうし、うん、この私の軍も。じゃあ有利のね、この有利をもう愚直に選べばいいのかしらね。わかんないけど、とりあえずは。よし、行け。私の軍、3人しかいない。相手2人だし、いけるでしょ。これ何と戦ってんだろう。これ何、このヘビみたいなの。継承したぞ。これも実戦無、実戦無。あ、お、え、この画面音ないの。後半は真ん中のどっちかの方が良かったりする。当然だよ、原作とは違うんだ。歴史変えようとしてる敵。うわ、悪いやっちゃ。あれだね、ドラえもんとかによく出てくるなんかね、そういう時間犯罪者みたいなやつかな。うん、ヒゲちゃん、あの黒ずくめの。そう、さてなんか今継承って言ってたけど、継承でもなんかこの人は、あ、そっか、ニコニコの音で聞いてるから。ん、あ、そっか、楽がある。あ、スカイプの方の音で聞いて大丈夫よ。スカイプの方でも音出てると思うんで。で、なんだっけ、あのなんか継承みたいなの受けたよね、私のこれ。あ、受けたよ。贋作じゃないんだ。その場合なんだっけ、手入れか。継承でも手入れした方がいいのかしらね。うん、なんかもっと大切に使ってくれみたいなこと言ったよ。ふん、どうしよう。継承でも直した方がいいのかな。まあ一応入れとくか、エースだし一応。うん、手入れは大事だね。うん、まあ2分だからな、待ってみるか。私は直すな。そっか、でも2分待たないといけないんだな。うん、別のとこ見とくか。まあ、私はほっといちゃう。ああ、やっぱ分かれるんだね。ああ、なるほど。この辺をね、まあいろいろ いっか。ああ、いろいろあるんだね。あ、結構いろいろもらえる。まあこんなにもらえるんだったら手入れしても問題ないよね。そうだね。だからもう1本ぐらい刀作ってもまあ問題ないんじゃないかな。まだなんかそこそこあるし、うん、なんか作ってみますかね。なんだっけ、さっき600がどうのって言ってたけど。さっきのコメントだからもう見れないんだよな、今。刀の方だよね。そう、なんだっけあれ、分かんなかったらもう一回350でやっちゃうけど。全部600、全部600じゃなかったんだけど、なんか最初600でいくつみたいなじゃなかったっけ。600、600、600、650、なんで最後で510なんだろう、ね、砥石だけ。砥石は510、分かんないな。分かんないからちょっとやってみようかな。最初はなんか
ね、ちょっと余裕があるみたいな感じになるでしょ。多分後々足りなくなるでしょうけど、うん、最初ね、それやっぱ気になるもんね。多少持ってるうちにちょっと軽く無駄遣いしとくというか、うん、スタートダッシュは大事ですか。510ね、600、600、600、510。じゃあちょっとやってみますね。はい、ほいよ。このちっちゃい小僧誰なんだ、そういえば。初見ですよ。あ、どうも、今刀剣乱舞やってます。あれ、さっきより時間が短いぞ。あれ、おかしいぞ。1時間半だぞ。いつも見てます、バイマサト。はあ、はあ、出た、我々よりもゲームを取った男が出た。いや、ちゃんとコメントしてくれてるよ。うん、そうだね、ありがとう。放送が8分経ってからちょうどドラクエのちょっと今いいところが終わったんだろう。まあこれもキャー、マサトさんこいつはそんなキャーなんて言われるような男じゃない。俺らの放送よりもゲームを取った男だ。もっとね、断崖すべき存在だよ。まあ、とりあえず気になるんで手伝い札使っちゃいますね、もう。うん、待てないもんね。こういうのね、もったいなくてずっと使えないみたいな状態になっちゃうからね。ポケモンのマスターボールとかと一緒で。ああ。そう。どんどん使っていった方がいいんですよ。お、何かね？ん？これ最初のやつじゃねえの？でしょ？あ、いたよね、最初に。いた。なんかもっと違う子が見たかったな。うん、そう、イケメンはイケメンなんだけど、なんかこう、なんか知ってるやつだから、ね、そう、なんか知らない人が見たかったな、もっと、まあ、一応入れとくか、なんか、うん、最初に選べるってことは、まあそれなりのなんか強さはあるような気もするので、うん、このなんだろう、鍵マークみたいな、なんだろう、ひいちゃん知ってる、この鍵マーク。知ってるわけないじゃないですか。だよね聞いた俺がバカだったロック、ロック、ロック、はて、ロックするとどうにかなるかな。なんかロックしてみたけど間違ってけ。あーあーあー、なるほどね。あ、捨てたりとかできるんだ、合成とか。あ、だから彼らをもう素材にして、なんかこうどうのみたいなこともできんのかな。ああ、刀だからね。はいはいはい。ああ、そっか。そうだね。もともとがこの素材でできたわけだから、この素材に戻すこともできるっちゅうわけか。なるほど。はいはい。あ、やべ、装備作ってないけど、装備って絶対なきゃダメ。え、でも、ん？あ、でもしてるな。一応やっぱ、申し訳程度に装備は作った方がいいのかな。うん。作ってみた、うん、これでいいのかな。いつも波ができるなあると怪我しが、ああってことは逆に言えばなくても出陣させようともできんのかしらね。ああ盾、盾なんだ。へえ、兵士がっていうか、なんか最初に兵ってない、どういうこと。俺にこれを使うと。この兵って何。じゃあこれ兵の字が装備なのかと思った。なしで出陣すると手入れが込む。できるけど手入れが必要になってロストすることもある。裸で戦場行くな、自殺行為。確かに確かに、その通りだな。贋作じゃないんだ、もっと大事に扱ってほしいな。うん、そうする、そうするわ。なんかこの表情が俺絶妙に怖いんだけど、もっと別の表情してくんないかなこの薄ら笑いっつうんですか。うん、うん、うん、はい、じゃあ出陣します。またこの炎連ってなんだろうね。他の主が、あ、対戦モードみたいな、これはまだないんだね俺には。まあ行くか。さあ行こう、俺たちの戦場へ。あ、手入れ、あ、そうか、まだ手入れ中なんだ。そうだ、もう終わったかと思ってた。終わってないのかな、もう。いや、終わってるじゃん。時間経っただけじゃダメなんだ。いや、終わってるぞ。え、どういうこと。マサトさん、お熱は大丈夫ですか。いや、マサトは熱なんて出してない。今まさに、かな。終わったみたいだね。マサトはただドラクエやってるだけです。
手入れが終わったら手入れが終わったかどうかを見に行かないといけないんだ。へえ。面倒だね。さあ行こう。俺たちの戦場へ。あ、4人もいれば大体いけるでしょ。やはりずる休みだったのか。ほら、マサトといえばずる休み。まあ。さて。油断大敵だ。どこに敵がいるかわからないからね。あ、出た、有利不利。普通に、ね。初見です、よろしくです。あ、どうもよろしくお願いします。それで有利を選んじゃったらいいのかね。まあまだそれでいいのかもね。魚鱗人、あ、名前弱そうなんだけど、うん、あ、もっと強そうな名前やりたいね。マチスカ小鉄、そこ、いざ行くぞ。なんか知らないうちに数の暴力になってしまってる。やべ、増やしすぎたかな。そう、確かに。やべえ。うわ、なんかほらもう S とかになっちゃっても、当然だよ、贋作とは違うんだ。完全勝利。やべえ、完全勝利しちまった。あ、と、え、拾えんのこんな戦いで。へえ。うわ、わ、ちびっこだ。アクター小城です。あら、かわいい。外に出られてワクワクします。ちびっこじゃん。よし、すぐ相手にする。ちびっこ、これ戦える？あわたぐちゃん。そう、これは切腹用じゃないか。最初はショタ多め。あ、やっぱショタが弱いんだね、多分。で、ショタがだんだんこう大人になっていくみたいな、強くしていくと変わるんだ。いや、わかんない。ごめん、俺の想像、ショタ育てるとなんかこうケムクジャラのおっさんとかになっていくみたいな。それはやだな。よいしょ。あ、上行った、ボスか。いや、ボスどうなんだ。いざ行くぞ。油断大敵だ。どこに敵がいるかわからないからね。どこに敵がいるかわからないか。あ、また魚鱗人が。魚鱗大好きチームなのかもしれない、もしかしたら。私のチームはね。マチスカ小鉄。ほら、もう完全に数の暴力ですよ。その目、気に入らないよ。どうや。4対2なら勝つでしょ。あ、でもなんかこの脇差しかな、強い。あ、でも勝っちゃった。あ、勝っちゃった。ただちびっこが継承したけど、どうしようか。ちびっこ、このちびっこどうする。え、でも直した方がいいんでしょ。贋作とは違うんだ。ちびっこだよ、な、強くないよ。タン見捨てる。でもね、なんか死んだら多分戻ってこないと思うんだよね。あの、こう、何、カンコレって俺あんま詳しくないけど、カンコレも確かそうなんでしょ。完全になんかこう、なんだっけ、死んだらなんかもう二度となんか復活できないみたい な、 うん、なん、そんな仕様らしいけど。で、それがそれと一緒ならこう戻ってこないんでしょ、多分死んじゃったら。あ、それはなんか心が痛むよね。終わったみたいだね。あ、やっぱりそうなんだ、戻ってこないんですか。やっぱそうなる。じゃあ素材に戻しちゃうこと。だから兵士入れてて。そうか、なるほどね。ちびっこにも今兵士ついてるはずだよね。なんでそんなホイホイ継承するんですかね。うん。困りますね。一応入れとくか。メガのうちに入らねえんだけどな。2分か。このちびっこの代わりにこうさっきのちびっこ入れとけばいいんじゃないか、とりあえずは。次は。なるほど。一回外して。さっきのこれ、ほら、こっちの方が可愛いいもん。こっちにしよう。遠征、出陣、楽しみだな。飛びなんか持ってないかな。ないか。作んないとダメなのか。あそこは持たせてあげましょう。そうだな。やっぱちびっこが死ぬとなんかね、映像的にやっぱやばいし。うん。児童虐待になるし。これでいいのかな。うん。毎回丸いんだな。たまにはもうちょっとね、なんかここのはなんでこんなにあれない、あれあれない、あれ、私今作ったよね。もしかしてこれは装備できないとかそういうこと。アホなの。え、
嘘、こんなことしてるうちになくなるんじゃないですかね、この素材が。確かに。作ってみた。これでいいのかな。できんのかな。おお、選べる選べる。はあ、秋田藤四郎ちゃんね。人間みたいな名前だけどね、完全に。強くなった気がします。ほうか、あ、やっぱ素材はなくなっちゃうんだな。どんどん溶けていくんだな。今18分ね。あ、放送時間。うん。なるほどね。で、この1234って順番さ、これって変えた方がいいんですかね。どうなんだろう。なんか、あ、だってなんだろう。ステータスを見るからにはこの太刀の人の方が強い感じがするんだよね。ああ。この全部が全部ってわけでもないと思うけど、全部そうかな、まあ、全部数字的に見るとなんかこっちの人が強いような感じ。1番に一番経験入る、あ、一番育てたいのはやっぱ1番にした方がいいのかな。なるほどね。どうする、変えてみる。じゃあ1番の人、うん、体調はロスト。ああ、なるほど。じゃあお気に入りの子を1番にすればいいのね。なるほど。で、どうやって入れ替えたか。僕が隊長ですか。よし、君が隊長だ。そういや、1番の子はロストしないって聞いたから。ああ、なるほど、うん、やっぱりこう そこでね、やっぱ死んでほしくない順でやっぱ並べよう。うん、よし、行こう。ちなみにここ変わんのかな。あ、やっぱちびっこになってる。今のいい天気ですね。いい天気ですね。空ってなんで青いんでしょうね。なんかパッとしないな、このちびっこ。任務が終わってますよ、うん、やっぱ変えようかな。ご指名かい。じゃあ期待に応えないとね。うわ、強そう。なんか強そう。格好は常に整えておくべきだよ。いつ誰が見てるかわからないからね。サダちゃんはこっちに来てる。太鼓金サダムネ、通称サダちゃんだよ。あ、知らない人の話はされた。ショタはたくさんいるから早くお迎えするんだ。そうだな、ショタを迎えに行くか。せっかくの晴れ舞台だ、かっこよく行こう。新しいとこ開いてますね、合図。あ、行ってみますか。そうですね。やっぱ範囲がなんか狭いんだな。範囲ってどうやったら広くなるのかね。なんかやっぱ担当ばっかりだから短いみたいなことなのかな。ああ、そうか。あ、もっとなんか長い剣とかになると範囲が広がるのかね。物干し竿みたいな。物干し竿、刀じゃねえ。相手の油断をついて大暴れとかそういうのができたら理想だよね。逆光陣。あ、なんか今度はこれが有利になった。サフネ派の速切り。そんなん誰でもみんな有利を選ぶんじゃないのかな。これでも実戦向きだね。お、ちびっこ、ナイス、ちびっこ。おお、おお、勝った勝った。大立ちとか何人だったかな、か何人か攻撃で出てる。あ、なんか強くなった。ちびっこのレベル上がらんな。これもルートが2個あるんだね。ミスタダが一振り、相手の油断をついて、ね、じゃなくて弱戦の時は防御下がらない、防御下がらないのってどれ。わかんね。あ、でもなんか有利のやつはなんか見たことないやつ、なんか強そう。鶴翼人。ただ逆にしただけじゃん。鶴翼人なんで。そこ、三つただが一振り。これでも実戦向きだね。
うわ、なんかあいつグロいな。あれなんか派手な人の隣にだけ何もいないけど、何これ、そこ装備ないってこと。俺は偽物、あ、本当だ、派手な人俺装備させてなかったっけな。これでも実戦向きだね。死んじゃったんじゃない？え、装備が？うん、装備って死ぬの？多分なんかメーターみたいなのついてたし。へえ、分かった。当然だよ、贋作とは違うんだ。お、なるほど。あ、今回はなんか仲間拾わなかったな。なんか欲しかったな、仲間ね。こう、なんか、なんか任務終わったみたいだね。宇都宮、あー、やっぱ何もないわ。じゃあさせてみるか。わかった。使いこなしてみせるよ。これあれかな。あ、今修復中か。修復も終わってるでしょ、さすがに。終わってるね。今のコードいるかな、本当に。いらないような気がするんだけど、僕は。うん。喧嘩か。任せろ。もう5人になっちゃいました。ある。最大6人チームで行くみたいなことか。ああ。まあね、時間もないんでパッパと行ってきましょう。せっかくの晴れ舞台だ。宇都宮ね。こよく行こう。相手の油断をついて大暴れとか、そういうのができたら理想だよね。ああ、またなんか防御がしゃがんだ。あ、これ書いてある。あ、ほんとだ、ちゃんと書いてあるじゃん。書いてあるけどね、防御がしゃがんないってどれ書いてるんだから。防御って何？うん、わかんねえや。ああ、統率が上がるのがおすすめ。統率が上がるってどれだ？ああ、これか。ああ、これは統率が逆に減少しちゃいますね。で、ちょっと統率が下がんないやつにしてみよう。お。ああ、統率が防御力。ただが一目、あれ気に入らない。今度このガキンチョになんか何もいなくなってる。油断しましたね。あ、またやられちゃってたんだ。へえ。先の戦いで。これどんどん作っていったらやっぱ相当資材が減るよね。うん。で、打撃が攻撃力で統率が防御。ああ、なるほど。はい。当然だよ。もうレベル上がった。違うんだ。毎回贋作のこと言うんだな。良くても悪くても贋作は出てくる。うん、資源、あれなんか。おお、幸先いいね。なんかもらった。資源もらった。お。どっちかで仲間を拾いたい感もあるんだけど。そうだ、ね。まずはとりあえず数で。数でなんとか。相手の油断をついて大暴れ。とかそういうのができたら理想だよね。あれ失敗したぞ。仲間あんまりドロップない印象。ああ、そうなんだ。あ、策的に失敗すると有利とか不利がないんだ。あ、なるほど。じゃあさっきと一緒にやってれば法人で。よし、頑張れ。消したぞ。船派の速切り。水ただが一振り。お、まあかっこよく決めたいよね。おお。油断しましたね。お、なんか出すね、強いの。切る。そのね、この気に入らないの。これでも実戦向きだね。なったねー。えいや。初期は弱いやつしかドラップしないから、どんどん刀作るっていう。ああ、作っていった方がいいんだね、多分。拾うのを頑張るよりも。結構今のところ勝てちゃってるけど。決まった。これでもまだ作った方がいいのかしら。まあ、6人いた方がいいのかな。ああ、でも拾ったぞ。え？あ、同じちびっこ。俺はアイゼン国都市。俺にはアイゼン明王の加護がついてるんだぜ。やっぱライちゃん外れ？
てかあれなんだね、同じの来るんだね。え、同じの入れれんの？入れれるわ。あ、入れれないか。うん、入れれないわ。なんか、あ、なんか選べないもん、彼だけ。あ、次枠行きますか、どうしますか。あ、どうしよう。もう一枠ぐらいやっとく？そうだね、そうだね。基本的にこういつもはこう2枠ぐらいで終わってるんですけど、うん、なんかねゲームがあまり進んでないので、うん、そうですね、もう1枠ぐらいやっときますかね。そっか、はい、あと2分ですか。あと2分、ヒゲちゃん。いやもう1分半だよ。マジで、どうしよう。じゃあなんかこの枠はなんか作って終わろう。刀、なんだっけ、600でなやるとなくなっちゃうから、もうあんまり600ばっかりやってると。いやでも強い子が欲しい。くださいね。これはマサトは来ないんじゃないかな。もうマサトはもうゲームの世界じゃないから。やべ、ヒゲちゃんちょっと時間がやばかったら言って。いや、やばいよ。あ、じゃあ次枠で作ろう。うん、じゃあね、次枠でまた、はい、お会いいたしましょう。お暇な方は、うん、お暇じゃない方はね、なんかこういろいろ仕事とか宿題をやるなりなんかしてください。この時間の宿題きついな。まあでも土曜だからね。学校つっても月曜でしょ。あ、まあまあ。学校のある方。うん、はい、じゃあ。一旦失礼します。はい。